りがいも感じられるんで、地元で、役に立ちたい。こんなにも素晴らしい、団体の一員になれて、よかったなと今感じてます。町を知り尽くし、多くの住民と顔なじみの消防団員。普段はさまざまな職業を持っておりながら、いざという時は災害現場で活躍するボランティア精神の旺盛な人たちです。特に大規模災害においては多数のマンパワーが不可欠。消防団の活躍が災害の軽減と地域住民の安心安全な生活の確保につながっています。昨年1年間で鹿沼市消防団員延べおよそ1万人が火災をはじめとするさまざまな災害に出動しており、火災予防の面でも巡回広報や特別警戒など多彩な活動を展開しています。現在鹿沼市消防団は団本部と14の分団で構成されており、団員数は809名、消防車59台の体制で、昨年からは女性の消防団員愛称さつき隊も活躍中です。難しく考えないで、できる範囲での活動をやりたいと思います。地域の方との親睦がかなり深められると思うんですよ。それがいいところなんで。こうした消防団員の活躍は支える家族の協力があればこそ。そんな家族や団員には嬉しい特典があります。鹿沼市消防団サポート展事業です。この事業は消防団員の減少を食い止め、団員確保につなげたいと鹿沼市が進めるもの。団員やその家族がサポート店で団員カードを提示することで、料金の割引などの特典サービスを受けられます。鹿沼市内でサポートに加入しているのはおよそ100店舗です。休みの日ですとか、そういった時にはこのサポート店、家族で、外食等に使わせていただいております。事業主の皆さん、消防団の確保や消防団の活性化を図るため、鹿沼市消防団サポート事業所に登録して消防団を応援しませんか？詳しくは鹿沼市消防本部消防課までご連絡ください。地元のために活躍っていうか、そういうところができたらなっていうところはありますので、興味のある方、本当に訪ねていただけたらと思いますね。市民の生命と財産を災害から守るために活躍中の消防団員。しかしながら消防団員は年々減少傾向にあり、その確保が課題となっています。地域防災のリーダーである消防団を育成強化するために、今若い人の力を求めています。町を守る安心を作る消防団の活動に参加してみませんか？